ネバールくんの知りたい教えたい知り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 たい。教室の窓は必ず左にある。教えたい教えたい教えたい。知りたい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 。学校のチャイムは実は歌詞がある。教えたい教えたい教えたい。知りたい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 。理科室の椅子に背もたれがないのは危ないことが起こった時にとっさに逃げられるようにだ。教えたい教えたい教えたい。知りたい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 。学校給食は校長先生が先に食べて毒味をしている。教えたい教えたい教えたい。ネバネバ TV を見てくれてありがとうネバー。チャンネル登録してねばね。グッドボタンベルボタンも押してねばよ。イベントやグッズアプリの情報はホームページにあるねばよ。